こんばんは。今日も始まりましたボスタイム。皆さんいかがお過ごしでしたでしょうか。はい、今日は収録2本目ですね。1本目、まあ2本収録の場合結構すいません、まあちょっとね、日が明かない、ちょっと慣れてる部分もある。まあでもね、しょっちゅうヘマばっかり、放送事故ばっかりしてますよね。はい、もう本当にすいません素人ですよね。まあ、プロはね、こういうことはあったらいけないんですけどね。あ、もうね、もう二十何回ぐらいしてるかな、放送ね。今年3月から始めたんですけどね。なかなか一人でね、やったらやっぱり結構慣れないのもありますね。はい。今日もよろしくお願いします。そう、この間ね、結構自分、健康オタクっていうかね、一回体壊してね、それからね、健康に対しては結構気を使うようにしてたんですけどね、たまたまちょっと調べてたらね、iPhone いうか、まあスマートフォンね、皆さん時計がついてるんでね、アラーム代わりに使ってる人結構いると思うんですけど、どうですか、使ってます？多分ね、目覚まし時計よりそっちの方を使ってる人多いんじゃないかなね、スマートフォンになってだって使いやすいですもんね、結構多いと思います。でね、調べてたら、なんとスマートフォンで目覚ましをかけてたら体に悪いということを見つけましたね。まあちょっと一瞬ね、って思ったんですけどね、よくよく考えたら、なるほど、そうだよなっていうのがやっぱり自分も思う部分ありましたね。はい、まあまあ、なんだろう、まあちょっと考えたらね、スマートフォン、まあ電子機器なんですけどね、電波発信してますよね。スマートフォンなんかやっぱ特にね、まあまあ容量がだんだん良くなってきてるんでね、やっぱり電波発信してますね。 Wi-Fi とかね、 Bluetooth とか、やっぱり常に電波発信しながらやってるんですけど、スマートフォン、なんと電磁波をね、発信してるんですよね、常に。はい、まあまあ電磁波がね、人間の体にどういう影響を及ぼすかっていうのはね、まだ、ちゃんとした結果は出てないんですけど、いいことはないのは確からしいです。はい、やっぱりね、鉄塔の近くにいる人はがんが多いとかね、やっぱりまあいろいろね、いろんな情報ありますからね、本当電磁波がね、実際どうなんだっていう部分はまだ明確にはちゃんと出てない部分もあるんですけど、今はね、実際いろんな科学者がね、今調べてるところです。まあ、ただね、やっぱり目覚ましかけるときってやっぱりね、耳元とかそういうところに置くと思うんですけど、常にね置いてるわけですよ、近くにね、という、まあそんな中でね、常にね、やっぱり電波を発信してね、電波を拾いに行ってるわけですから、やっぱり電磁波をね、発信してるんですよね。そう考えたらやっぱりね、まあ確かに電磁波常に受けてることになるわけですから、目覚ましやるイコール毎日ですよね。ましては寝てる時間、1日に24時間だね、8時間ね、長い時間常に電磁波を発信してる、そばに置いてるっていうことになればね、やっぱりいいとは言えないですよね。皆さん思いませんか？まあ、それ聞いて確かにそうだなって思ったんですよね。はい、まあまあ男性の方はね、まあ、こういう話もあるんですよ。男性の方、スマートフォンね、常にポケットに入れてたらね、はい、ちょっと変な話なんですけど、精子の量が減るとかね、やっぱそういうのも電磁波の影響でね、あるとかよくやっぱり言いますね。いろんな情報あります。まあね、やっぱり電磁波っていうのはね、目に見えない部分なんだね、まあ、結構やっぱり、まあ、どっちにしても体にはいいことではないんでしょうね。はい、
まあ、電磁波がねどういう影響を及ぼすかっていうのはねまだちゃんとは出てないんですけど、あのやっぱりそういう部分絶対悪いっていうのは言われております。まあそんな中でね、まあ皆さん、まあ、ほとんどの方がね今スマートフォン目覚まし代わりにも使ってる方多いと思うんですけど、まあ、使ってる人、まあ、できるだけね目覚ましに使うのいいと思うんですけど、まあ、話して使う、耳元でね置いとくんじゃなくてね話して使うようにした方が多分体にいいと思います。確かにそれはあるなと思いましたね。ちょっといい情報でしたので皆さんもねそこちょっとしないようにね確認しておいてくださいね。はい、では今日もよろしくお願いします。西暦2018年8月26日夜11時日曜日最後の時間を私と一緒にナイスな時間を過ごしてまいりましょう。この番組はトリノのボスがリスナーの皆様にハッピーでプラスになる情報をお届けする番組です。前半の30分は出会いや恋愛婚活についての情報をお届けする番組、後半の30分は私ボスがハッピーでプラスになる情報をお届けする番組、ボスの私と1時間の間楽しい時間を過ごしてまいりましょう。番組ではメッセージを募集しております。メールアドレスは780@fmnaha.jp、 ファックスは 098-860-0262 までお願いします。この番組の提供は素敵な出会いを探すならトリノパーティー、確かな出会いをするならマリッジサーチング、以上各社の提供でお送りさせていただいております。はい、今日も始まりましたボスタイム。今日はですね、今日の前半ね、ちょっと待ってくださいよ。今日の前半、いい人かいい人じゃないかね、この人は将来一緒になるかならないかっていう見極め方についてですね、こちらをテーマにしていきたいと思います。で後半です。後半、男性の方必見です。今日のテーマはですね、男性のファッションについて、服のね選び方とかね、そういうのについてお話しさせていただきたいと思います。本日もよろしくお願いします。はい、ではですね、今日見極め方についてね、そうですね、見極め方、まあね、お付き合いしてね、お付き合いして男性も女性もね、彼氏と彼女、まあお付き合いしていくんですけど、まあお付き合いしたねしていって、この人と結婚しようとかね、したいとか結婚しようとちゃんと見極める、付き合う、まあもちろんね、そういう見極め方って大事だと思いますね。人によってもうこの人とも結婚するんだってもうすぐにね思ってる人もいらっしゃいますし、付き合ってみて結婚はちょっと違うかな、まあ付き合ってみないとねわからない部分あると思うんですけど、この見極め方ですよね。でもね、結婚するしようと思ってる人、結構ポンポンポンってトントン拍子にね行く人もいらっしゃればね、もう本当にのらりくらり何年か付き合って、この人でやっぱりいいなっていう形でね結婚に至る人おります。まあ、ここはね見極め方、どこでねどう見極めたらいいんかっていう部分に今日はね一緒にちょっと考えてみたいと思います。はい、まあ私は私なりのね意見とかコメントとかね思いとかちゃんと伝えるんですけど、ね、これがね100点ではないですね。すいませんね、あくまでこれはね、意見、まあ私なりのね考え方とか意見なのでね、参考にする部分でもになればいいなと思っておりますので、よろしくお願いします。やっぱりね人それぞれね10人十色でね、いろんな方いらっしゃいます。なのでね、まあいろんなね世の中の恋愛についてのね話とか、いろいろこういうふうにしないといけないとかね、やっぱりいろいろあると思うんですけど、正直言ってねそれは人によって違います。その人の性格とか持って生まれた環境とかね、育った環境によってもねやっぱりそこは違うのでね、それが全ての方にはまるかってまた絶対はまらないです。なのでね、
こういう意見とかこういう考え方もあるんだなとか、そういうふうな部分でね、参考にしていただければなと思います。はい、だから私もね、やっぱりいろんな方いらっしゃるんで、その人に合った形で、まあその人の情報を知ったらね、それに私自身は答えられるんですけどね、それの情報がないとね、答え方もね、なかなかいい答えも出せない時もありますのでね、ご了承ください。はい、今日見極め方、そうですね、まあ付き合う時ね、男性はね、まあまあ男性も女性もね、割と容姿から印象ですよね、印象から入ると思います。で、男性もね、結構容姿のウエイトが大きいんですよね。はい、そうです、相手にね、女性の容姿を結構ね、ウエイトを大きくしてね、進んでいきます。で、女性はね、逆に容姿も、まあもちろんね、印象で容姿はいくんですけどね、容姿の方も大切ですけど、やっぱ内面の重視ね、内面的な部分を結構女性はね、重視しますよね。うん、ここはね、女性と男性はちょっと違う部分ではないでしょうかね。で、男性はね、割と会ってこの人と、まあこの人付き合いたい、この人いい感じや、この人と会いたいな、まあ、割と今を考えるんですよね。今のシーン、近況のシーンをね、女性は、あ、男性はね。ところが女性はね、なんていうんですか、まあこの後ね、先々のこと、未来のことね、やっぱり考えます。うん、後々のことね、この人と住んでたらどういう風になるんだ。結構女性の方はやっぱりね、現実的な考えが男性よりはありますよね。なので女性は付き合うまでのハードルは高いですよね。うん、まあこの人とやっていってどうだろうっていう判断は女性の方はやっぱシビアです。ところが男性の方はね、その分シビアというのもやっぱり、あ、いい感じの子やな、ちょっとトライしてみようかなみたいなね。男性は割と容姿の判断で結構それでカツンといってしまいますね。ところが女性の方はね、容姿も去る、容姿も大切なんですけど、内面的な部分ね、男性の反応を見ながら、男性の動き方も見ながらね、やっぱりトータルで女性は考えて判断すると思います。はい、そこはやっぱり男性と女性は違いますよね。まあ以前ね、お話したこともあるんですけど、女性、男性はね、付き合うまでのハードルは低いんですよね。はい、女性は付き合うまでのハードルが高いんですよね。はい、で、付き合った以降ですね、付き合った後、男性は結婚までのハードルが高いです。で、割と女性は男性ほどは付き合って、まあまあ付き合うイコールやっぱ女性の方、結婚まで考えてね、付き合う方が多いのでね、うん、やっぱり女性の方はそこまで考えてね、男性の方はやっぱり見るのでね、やっぱり付き合うまでのハードル結構高いですよね。はい、これは間違いないと思います。なので女性の方はやっぱり現実的にいろんな一面、いろんな部分付き合って、将来の時とか一緒に家庭を持ったりとか、やっぱりそこまで想像してしまう部分っていうのは、男性よりもやっぱりある意味現実的な想像力っていうのは結構持ってると思うんですね。まあ男性はね、そこまでは割とね、そういう時期、まあそういう風な話が出たりとかしない、した時に結構やっぱり考えますよね。そういう風な話がね、結構来なかったね、あんまり考えない、まあ全ての人がそうでもないとは思うんですけど、やっぱり考えない人も多いかなと思います。なのでね、やっぱりこの人とどうだろうってね、思う人であればね、女性の方、ね、ある程度落ち着いて付き合いしだして落ち着いたらね、そういう風にたまにはちょっとね、チェックをしていく、この人どういうふうに考えているんだろうかとかね、やっぱりそういうふうに定期的にね、確認しながらね、進んでいったらね、ちゃんといざね、付き合ってそういうふうになった、急にねそういうふうになった、あ、ちょっと違うんだよなってなってしまった場合ね、破局になった場合ね、時間の無駄ですからね、将来がない、未来がないね、お付き合いはやっぱり、やっぱりなんていうんですか、女性の立場からしたら時間の無駄になりますんでね、
できるだけそれは避けた方がいいですよね。やっぱり一緒にいてね、幸せな時間を過ごせるのであればね、すごいいいことだと思いますね。そこをね、見極めるためにもね、やっぱりそういう風な確認もねしていけばと思います。はい、では今日の1曲目いきたいと思います。今日もですね、映画サウンドトラックよりいきたいと思います。映画フットルースよりケニー・ロギンス I'm Free。はい、今日の1曲目、映画フットルースサウンドトラックよりケニー・ロギンス I'm Free でしたね。懐かしい映画ですね。結構ね、昔の映画結構サウンドトラック結構いい歌入ってる映画多いかったですよね。やっぱり懐かしい映画だなみたいな。まあ当時のね、映画ほんといろんな、フラッシュダンスとかもそうなんですけど、やっぱりヒットしてる曲、サウンドトラック多かったですね。トップガンとかね、本当に思いますね。この間この映画を見させていただきました。懐かしかったですね。まなさん、皆さんもね、機会ありましたらまた見てください。はい、ではですね、今日見極め方についてね、相手のね、はい、男性と女性、やっぱりその辺のね、考え方とかね、やっぱり違いますよね、見方がね。はい、まあ、女性の方はやっぱり結構シビアに見えますよね。付き合うまでこの人と本当にいいんかなみたいなね。男性の方は結構勢いとかね、まあすごいいいなみたいな、やっぱり異性の部分も絡んできますのでね、男性の方はね、やっぱり早くね、お付き合いしたいみたいな部分もやっぱりあるので、そこはやっぱ違いますよね。はい、まあ付き合って、まあ付き合った後ですね、はい、やっぱ付き合ってみないとわからない部分ってありますよね。一緒に過ごして、ね、まあまあお付き合いするまでね、何回か会ってお食事行ったりとかね、やっぱ時間を過ごすんですけど、そのね、過ごした後ですよね、お付き合いした後、まああのお付き合いするまではね、まあするまでの付き合い方、お付き合いした後のね、やっぱ付き合い方って変わってくると思います。はい、まあお互いね、ちょっと慣れてきてね、気心もね、許したりとかね、まあやっぱり会話の内容もね、やっぱりお付き合いする前とお付き合いした後やっぱ変わってきますよね。はい、まあそうですね、まあプライベートの話か、まあいろんな、やっぱりお付き合いすることでね、ある程度自分の周りのこととか自分のことをオープンにしたりとかね、はい、していくと思う。これ男性も女性もそうだと思うんですけどね、お付き合いする前とお付き合いした後はやっぱりオープンにする部分も変わってくると思います。まあ、そのね、オープンにしていく部分でやっぱり自分の字、もともと素の自分をね、まあ今まで作ってた自分っていうのもあったと思うんですけど、付き合いするまでは、お付き合いしたらね、女性も男性もね、ちょっとずつやっぱり素の自分を見せ出してくると思います。まあね、ね、ちょっと緊張感じゃないんですけど、そういう部分が出した時っていうのは、そこでね、合う合わないって多分出てくる部分ではないでしょうか。まあね、合わなかったらね、衝突してしまったりとかね、喧嘩に発展してしまったりとかね、やっぱりそういう風になってくると思うんですよ。まあ何て言うんですか、お互いね、男性も女性も素の自分をね、ちょっとずつ出していってね、行きながら、まあまあ喧嘩もね、まあしながらね、お互いね、やっぱりそういうコミュニケーションをよりね、友人っていうよりさらにステップアップしたね、中でお互いコミュニケーションをより取って、お互いのことを理解してね、そこでね、お互い本当に合ってるんかっていう部分になってくると思います。で、
そうですね、もう僕思うんですけど、何て言うんですか、まあもちろんね、過去にもいろいろお付き合いしたね、後に今お付き合いして、これから付き合いして、今付き合ってる人っていうのいると思う。もうもちろんね、初めて付き合う人っていう方もいらっしゃると思います。まあただ初めてっていうよりもね、やっぱ今まで付き合いした人がいらっしゃる方も多いと思います。で、まあそういう方はね、まあ過去のね、お付き合いした人たち、その中でね、自分がいい、まあこの人は良かったな、まだマシだった、その中で過去の人の中でね、一番いい人ね、まずピックアップして、この人が良かったっていうのを一人ピックアップしてね、その人と新しくね、これから今付き合ってる人と比べた場合に、ね、どっちがいいんだろうとかね、そういうふうな、ちょっとこれちょっとあんまりね、比較されるのはちょっと嫌かもしれない、比較するのもありかもしれません。この部分はこの人がいいよな、でもこういう部分はもっと違う一面を持ってるよなとかね、やっぱり比較する対象も必要だと思います。それでね、この人に対して、この人、いや今お付き合い、これからね、見極める人、まあ、これ未来をね、この人に託せるかっていう見極める部分のね、さじ加減っていうんですか、その物差しっていうんですか、それって結構ね、どの部分で測ろうかっていう、測りにくい部分はありますでしょ。そこはね、過去にお付き合いした人とかいらっしゃる方はね、その中でね、その人もことと比べながらね、今のね、未来、今の人を見比べるのもありではないでしょうか。判断する、今までの人よりはいいなって思うんであればね、まあよりその自分が未来を託せる人にね、近いかもしれませんね。今まで出会った中で、お付き合いしたい中のトップとね、これ今現状、この比べた時にこの人よりは勝ってるよなっていう感じであればね、うん、まだマシではないでしょうか。やっぱり比較する部分っていうのを、あった方がね、今の人をどういうふうに見ることができるかなっていうのはやっぱり見やすいと思います。比較する要素がなんか結構そうですね、いろんな考え方が出てきますんでね、割とどこを基準に判断したらいいかって結構難しい部分もあります。まあ一つの方法としてね、そういうふうな判断の仕方もあります。まあまあ悪くはないと思いますね。そこも過去のね、お付き合いした人たちの中で一人ピックアップしてね、一番理想に近かった、よりまだマシだった人をね、ピックアップして、その人と比べた時どうだろうっていうことは、今まで付き合った人の、もし勝ってたらですよ、今の人が勝ってたらですよ、今までお付き合いした中で一番の人なわけですから、よりちょっと自分の理想に近い、自分が巡り合った中ではね、自分が一緒になるパートナーに近い人っていう考え方もできるのではないでしょうか。思いませんか？私はそう思います。まあ、そういうふうにね、ちょっと判断する、見極める部分の判断基準としては、そういうふうなやり方もありますのでね、ぜひ皆さんも参考にしてください。で、そうですね、まあね、男性も女性もお互い打ち解け合ってね、お互いのことをより知ることでね、はい、まあいろんな一面を知ることでね、さあこの人と一緒になろうか、まあもちろん一緒に過ごしてるわけですから、一緒になる可能性があるのを前提ね、過ごしていると思います。ただね、これをね、やっぱりどのぐらいスケジュール立てた方がいいと思います。何歳に結婚して、子供何歳ぐらいにできたら欲しいっていうね、そういう風な、ただ単にね、付き合ってるだけでしたらね、もう知ってると10年付き合っても結婚してない人とかね、もう本当いろんな方を僕も知っておりますね。まあまあ、ごめんなさいね、そういう人に言うのを悪いように取らないでください。やっぱりね、いろんな人います。はい、もう本当に何年付き合っても進まなかった、結局結婚してなかったとかね、まあそれも人生ですから、それが悪いとは言わないんですけど、やっぱりね、大切な時間なわけですからね、幸せにね過ごせる、未来のある人とね一緒に過ごしていけばね、
より明るい未来も開けてくると思います。その方がね、未来につながる時間の過ごし方となるので絶対いいと思います。だからできるだけね、早くいい人と巡り合ってね、その人といい時間を過ごすことっていうのは人生においてすごい大切なことではないでしょうか。僕はそう思います。はい、まあ上手この人でいいかなっていう判断見極めですよね。僕は多分女性の、ね、目線で見たらね、この人についていけるかっていう部分だと思うんですね。やっぱ人生いろんなことありますね。自分だけじゃなくて家族のこととかね、いろんな本当いろんなことあります。まあそんな大変な時でもね、この人とだったら一緒にやっていけるなっていう部分ね、それが、シミュレーションできるんであれば確かな人ではないでしょうか。そこがね、ちょっとこの人はそうでもないなって思えるね、不安があるってことはね、やっぱりちょっとどうかなと思います。ちょっと考えた方がいいかもしれない。でもね、もう、まあ、いろんなものを含めてこの人だったらついていけるって思うんであればね、 OK だと思います。これはね、まあ、もちろんいろんな部分もあります。経済面とかね。でも何よりも自分のことをちゃんと理解して、自分のことをちゃんと大切にしてくれるね、パートナーとしてそういう風な方であればね、自分もその人についていけるっていう確信があればね、 OK だと思います。一言で言えばそうではないでしょうか。で、男性はね、男性はやっぱり家庭だけではなく表も歩く部分、まあ男性女性も男性の方はやっぱりいろいろね、人生のやつあるのでね、男性の方は逆にね、この女性と一緒にやっていきたい、一緒に人生を過ごしていきたいっていう風な思いがあるのであればね、一つの見極めではないでしょうか。大変な時もこの子は自分が大変な時にもちゃんと支えてくれるしね、ちゃんと俺についてきてくれるね、こいつとだったら一緒にやっていきたいって思う部分ね、思う気持ちがね強いんであればね、そういう女性は OK ではないでしょうか。一言でってやっぱそういう風になるんじゃないでしょうかね。うん、そこでね、どういう風に判断するかだと思いますね。皆さんもね、ちゃんとスケジュール立ててね、いつなかなかね、思ってもうまいこといかないのも確かです。こういうね、出会いの部分なんでね、ただそういうふうに想定スケジュールを立てていくっていうのは大切だと思いますのでね、皆さんもね、スケジュール立てながらね、ちゃんといい人と出会える方向にね、持ってってちゃんと出会ってお付き合いして、この人を見極めていくっていう、見極めるときはね、ちゃんと定期的にね、確認しながらね、行った方がいいと思いますのでね、ぜひ皆さんもそういうふうに進めてください。はい、では前半の方、見極め方についてでした。はい、パーティーの方ですね。パーティーの方すいません、8月の方はね、結構ちょっといろいろありましてね、開催の方、できるやつとできないやつありますけど、9月からまた新たにちょっといろんな形でパーティーの方していきたいと思います。またこちらの方もね、また情報を流していきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、今日の後半ねに行きたいと思います。今日の後半ですね、はい、男性の方必見ですね。はい、ファッションについてね、お話したいと思います。まあ偉そうに言うてるんですけどね、あんまり自分も大したことないかもしれないと思います。ファッションについてね、ファッションってね、極めればね、極めるほど結構ね、奥深くてね、大変ですよね。ただね、やっぱり、そうですね、ファッション、まあ女性の方はね、やっぱり美に対してうるさいのでね、まあ体のこともそうなんですけど、やっぱファッションに関してもね、はい、やっぱりシビアですよね。シビア、まあほとんどの女性やっぱ気使ってますよね。まあ年齢をね、やっぱ年を重ねたりとかね、やっぱ環境が変わってったらね、やっぱり何て言うんですか、ファッションとか美に対してね、ちょっとおろそかになってくる部分もあるんですけど、でもね、僕思うんですけど、女性の方はね、やっぱり家に収まってもね、やっぱりいつまでも美しく綺麗であってほしいですよね。これ男性は皆さんそう思うと思いますね。
おもちゃに出てないからといってね、やっぱりそこはね女性の方ちょっと気にしていただければ、まあまあ毎日じゃなくてもいいんですけどね、そう思います本当。やっぱり男性の方好きな女性、あいつ見てもいいなって思いたいですからね、そこはやっぱり女性の方もねちゃんと分かっていただけたらなと思います。で男性の方、まあねそうですね、パーティーとかでもやっぱりいろんな男性の方来られるんですけど、そうですね、ファッションは自分がどうのこうのっていうのもね、まあ、自分も大したことないですけどね、まあ、男性の方やっぱりそうですね、僕からしたらもうちょっと頑張ってほしいなっていう方結構多いです。はい、まあ割とね無難なファッションしてますよね、無難。まあ無難は無難でいいんですけど、もうちょっといろいろ考えていただけたらなっていう方正直言って多いですね。女性の方はねやっぱりね自分のスタイルに合わせたファッションをねちゃんとこなしてきてね、やっぱりパーティーの方とか参加される部分もあるんですけど、やっぱりパーティーだからじゃなくてもね、常にね日頃の生活の部分からねファッションに対してはね意識を持つってことは大切ではないでしょうか。でやっぱりね、その容姿、まあ、男性もそうなんですけど雰囲気でもうやっぱり変わると思うんですよ、女性からの見方は。だから男性の方もね女性の方にね、いい印象を持ってもらえるってことはすごい、ね、人生によっていいことだと思います。なのでねやっぱりいい印象を持たせようと思うのであればね、やっぱ第一印象ですね、そこ 大切です。もうそこでねほとんどいろいろ展開が変わってきます。まあ第一印象を良くするってことはやっぱり男性の方はやっぱファッションのファッション、まあファッションって言ってもね、服だけがファッションとは僕は思わないです、はい、やっぱりトータルのイメージですよね、服もそうですね、髪型とかね、ちゃんと身だしなみですよね、そこをトータルでやっぱファッションっていうのを考えていただきたいなと思います。で男性の方ね、どういう服を買ったらいいかなっていうふうにやっぱり思ってる方もいると思います。で僕もね、そんまあ僕ね一度体壊してね、まあ、やり直そうちょっと入院した時あったんですよ。その時期からねちょっと退院してもう人生新しくね違う形で住もうっていうのを切り替えてね、過ごすようにしました。まあその時ねもういきなり髪を切りに行くところもねいつも行ってるところ変えましたね。そこで今までしてなかったような髪型にしたりとかね、本当ファッションスタイルも変えました。うん、本当に今まで着なかったね、スリムで短いパンツとかね、本当まあまあ結構チャレンジでしたけどね、まあ年もねそうですね、その時47、8歳かな、40、そのぐらいですね、入院して、そこからねちょっと変えようと思ってね、そこからいろんな自分のスタイルを変えていったんですよ。まあその前もねそれなりに自分では自分のカラーとかイメージとか思ってる部分もあったんですけど、ちょっと今までとは変えようっていう意味でね変えました。だからねまあ今まで手にしなかったね服とかねパンツとかね、もう本当にそういうのもトライしております。だからまあ今となってはね結構それに着こなしていって、まあ慣れてきたんですけど、まあ慣れてしまえばね、まあこれが自分やみたいなね、そういう自信っていうか、そういうのも自分なりに、まあ普通に自分は自分だっていうね、人は人、自分は自分なのでね、まあでも自分は自分なんです、自分が変えようとね意識持たないとやっぱり変えれませんよね。だからやっぱそこは挑戦になると思うんですよ。なのでなんていうんですか、自分ちょっと恥ずかしい、まあ沖縄の人結構恥ずかしがり屋多分多いと思う、僕もそうでしたからね実際ね、そこはねちょっと自信を持ってね人から向くようなね形で新しい自分をね見つけ出すようにチャレンジしてはいかがでしょうかね。今まで着なかった服をね探したりとかで髪型もそうです。
ね、割と床屋さんとか行ってる方々多いんじゃないですか。男性の方、床屋さんが悪いとは言わないんですけど、たまにはねやっぱりあの美容師とか、ね、新しいトレンドを入れ常にね、トレンドを入れてくれる美容師とかね、やっぱファッション時代に合わせたね流れをやってくれる美容師とかね、たまにはちょっと床屋さんじゃなくて散髪屋さんじゃなくてね、美容室に行ってみるね、そういうのもあれではないでしょうか。そこでね今までしなかったね髪型にチャレンジしてみるとかね、やっぱりそういうのもやっぱチャレンジだと思います。まあ、それをすることでねやっぱり周りの見方も変わってくると思います。本人が思ってるね、あのイメージも大事ですけど、なんていうんですか、自分よりもやっぱり周りのね見方っていうのも結構大切ではないでしょうか。ね、周りの見方を変えるのもあなた自身です。ね、本人、自分次第です。自分がどう動いてどういうふうに行動するかでね、やっぱり周りの見方って変わってくると思います。やっぱりね、せっかく生きてるわけですからね、時代に合わせてねバージョンアップしていかないとね、時代に乗り遅れることになります。ね、思いません？じゃあ2年前5年前自分の髪型はこうだったとかね、ファッションスタイルはこうだったとかね、多分もしかしたら今もあんまり変わってないかもしれないかもしれないですね。ちょっと考えてみてください。ああ5年前とあんまり変わってないな、服の選び方も変わってないなとかね、髪型も変わってないしみたいなね、そんなんだったらね新しい自分をね見つけ出すようにね一度トライしてみてはいかがでしょうか。本当変わると思います。うん、男性の方はね特にで、やっぱりまあ先ほど美容室髪型ね、美容室とかねそこも変えてみる、一度チャレンジしてみてください。僕のね男性の方、パーティーに来られる方でもねそういう方いらっしゃいました。その方ね、彼女1ヶ月で見つけましたからね、パーティーでももう全然違いました。やっぱねイメージ変えてね、まあファッションスタイルも変えてね、髪型も変えて、連絡先今までもらえなかったのがね毎回もらえるようになってましたね。はい、本当に変わりますね。その人から感謝されております。なので、ね、やっぱりイメージを変えるって男性の方大切ですよね。特にね彼女、まあでもお付き合いする彼女がいてもね、彼女も一緒にね歩いてて素敵だと思う、彼女がな、ああいい、すごい素敵だなと思うんであればね、一緒に歩きたいと思うと思うんですよ。まあ、もちろんね彼女いない方でしたらね、ねいい方と出会えるチャンスも広がるかもしれません。なのでね、そういうチャレンジ精神を持ってね、今までとは違うイメージをね作ってね過ごすっていうことも大事ではないでしょうか。でね、じゃあどんな服を着た方がいいんかなって多分迷うと思うんですよ。でまあね無難なね服とかやっぱり選んでる、まあちょっと僕が見た感じですけどね、もうちょっとこういう服着たらなっていうのもあります。でね今はやっぱり本屋さんとか充実してますのでね、男性のねメンズのファッション雑誌とか結構あります。サファリとか、僕サファリとかよく見るんですけど、もう本当いろんなメンズ雑誌とかあるんですけど、その中でね自分のスタイル、自分が気に入ったね、服とかそういう服が載ってるような雑誌を一つね決めてね、そこからねまあ自分に合いそうだなっていうような服をねちょっとピックアップして、それに近いようなね服を一度コーディネートをねチャレンジしてみるねあれだと思いますね。やっぱりそういう本とかに載ってるのはやっぱりそれに考えられてコーディネートされてますのでね、それに真似するような感じでも全然あれだと思いますね。あ、このイメージ好きだなって思うんだったら一度ねこれと似たような服を購入してねチャレンジしてみてはいかがでしょうかね。本当にそれだけでも、ね、全然周りのね見方も変わってきますし、イメージも変わってきます。それをすることでね自分のセンスも磨かれるし、やっぱり自信にもつながる部分ってあると思うんですよね。だからやっぱそういうチャレンジってすごい重要だと思います。やっぱりねまあいろんな部分でそうなんですけど、男性の方はね人生はチャレンジしなくては、チャレンジすることが多いね人生ほどねやっぱりいい人生だと思いますのでね、そこは
ファッションの部分でもチャレンジしてくださいね。僕はそう思います。こんな服似合わないんじゃないかな、自分ちょっとこんな着れないな、じゃなくてね、そこはちょっとね抑えて、ちょっと頑張ってみようみたいなね、これだったらまだ着れるんじゃないかな、着てちょっと周りの反応を見てみようとかね、そういう風なチャレンジしてみてはいかがでしょうか。本当ね、その季節によってね、いろんな雑誌、まあ雑誌にも載ってるのが全てありかな、じゃなくてね、これのこういうこのスタイルだったら僕いけるかなみたいな、そういうのをね雑誌の中からチェックしてね、そのコーディネートをね身につけるみたいな、そういう風な形でもありだと思います。まずはね最初の取っかかりとしてはね、そういう風なものを見て真似をしていって、自分のセンスを磨くっていうのも大事ではないでしょうか。私はそう思います。なので男性の方はね、皆さん頑張ってくださいね。はい、ではですね、今日の2曲目いきたいと思います。今日の2曲目、映画フットルースサウンドトラックよりカーラ・ボヌフ、サンバリー・ゼウス。はい、今日の2曲目、映画フットルースよりサウンドトラックよりカーラ・ボヌフ、サンバリー・ゼウスでした。はい、懐かしい曲ですね。はい、今日後半の男性のファッションについてね、先ほどねの続きとなります。先ほど、そうですね、まあ本屋さんでね、まずファッション雑誌のねモデルさんの着てるようなね、自分に合うか合うね、服をイメージする形ね、はい、それに合わせてねまずトライしてみる、ね、これだったら自分もチャレンジできるんじゃないか、それに近いね服を探してね、一度そういう風に着こなしてみてはいかがでしょうか。まあその中でね違う自分を多分発見できると思います。あ、こんな風になるんだ、こういうのを着たら自分ってこういう風にね見えるんだなとかね、本当それってすごい結構感動ですよ。自分、新しい自分を発見できたってことはね、これはね本当に、やってみてはいかがでしょうか。すごい大切だと思います。新しい自分を発見できるってことはねすごいいいことなんですよ。はい、まあ、自信もつくしね、また違う新しい世界がね生まれてきますね。仕事においてもビジネスにおいてもね、プライベートにおいてもね、周り、自分が変われば周りも変わりますからね、まずは自分が変えるようにしないと。まあそういうね、まあ一歩としてね、ファッション雑誌のね何か真似をするような形でもいいと思います。まあそれをね、まあそれをするときに、まずそうですね、真似するのもあれなんですけど、まずどういうシーン、例えばデートに行くときに着たいものとかね、はい、どういうシーンに対してどんな服っていうのをまず考えてくださいよ。ただ真似する、これがいいな、これちょっと真似しようっていうのもありかもしれないですけどね、まずそれを真似するときに、これだったらどんなシーンで着たいかね、こういうシーンでまず、まあどちらかで言います、この服を着たいな、このシーン、この服だとどんなシーンで着れるかなっていう方向性もあるんですね、進め方もあるんです。まあそれよりもね、僕はこんなシーン、例えばデートのシーン、こういうシーンに着れる服を見つけたいのはどれだろうなって、まずそういう風にね、まず自分に合う服をね見つける、スタイルを見つける、それがね進め方としては大事ではないでしょうかね。やっぱりシーン、まあどんなものでもね、やっぱりそれが映えるシーンっていうのありますから、そのスタイル、そのどんなものでもそうなんですよ。僕らデザインする上でもね、このものがどういうシーン、どういう環境の下で使われるかっていう、そのねバックボーン、それが使われるシーンを考えてね、ものづくりっていうのはしますのでね、やっぱりファッションについてもね、それは重要だと思います。その方がね、その服がやっぱり引き立ってきますのでね、はい、だからそこはねちゃんと考えてね、トライしていくように
ちゃんと考えてくださいね。で次にですね、まあそれをねいくつかちょっと真似できるようなものをやったらやっぱり新しい自分も見えてくると思います。その次にね自分はどんなカラーがね合うかっていうのをね、まず見つけ出してくださいね。こういうカラーでこういうスタイルをねまあ最初は真似モノマネでもいいと思います。それをね確立できたらね自分のねスタイルっていうのを確立できると思う。慣れていったらねそこからね新しいものにねちょっとずつチャレンジしていくっていうような形であればねいいのではないでしょうか。ねファッションの中でもねあのちょっとワンポイントのね何か入れるとかね本当にそういう風な、ことも大切なので、あのファッションは服だけじゃなくてねあの例えばさっき言ってたねさっき言うかあの前回話した時計とかねちょっとしたねあのワンポイントのグッズそういうのも大切だと思います。まあ、スーツとかでしたらねポケットチーフを入れるだけでも全然違いますしね。やっぱそういうちょっとした気遣い、まあ、ネクタイの締め方でもねまあ以前も話したことあるんですけどねもう本当ネクタイの締め方でも全然ちょっと見栄えが違います。はい、なのでまあそういう部分をねまあ本当に今本屋さんにはねいろんなねファッションについての勉強できる部分できる情報の媒体とかね結構あるのでね生かさない手はないですね。自分を変える意味でねやっぱり本屋さんに行ってねそういう雑誌とかもねちゃんと目を、まあ、本屋さん行かなくてもねあのコンビニでも結構あります。はい、まあ一応ねそういうファッション雑誌ね手に取る癖をつけてね、はい、まあもう立ち見でもいいのでねぜひ皆さん見てください。本当にもう本当自分を変えてったらねまた未来の世界が違いますのでねそこはね新しくバージョンアップする意味でね男性の方沖縄男性の方頑張りましょうね。やっぱりちょっと本土の方に比べてちょっと劣る部分もありますのでねぜひ頑張っていただきたいのと思います、ね、男性が輝ければね女性も輝いてきます、ね、なので沖縄の男性の方皆さん頑張っていきましょう、ね、男のセンスはね、自分で磨かないと磨けないので、ね、ぜひちょっとした努力でできることなので頑張っていきましょう。はい、では今日は男性のファッションについてでしたね。こういう風に進めていったらね割と、いい形になると思います。そしたらね、未来も楽しい明るい未来になると思いますのでねぜひ新しいチャレンジに、ね、トライしてみてください。はい、では今日もお時間となりました。さて今日のポスタイムいかがでしたでしょうか。番組ではねいろんな相談事でも結構です。いろんなね、部分お便りいただければ町の方でね対応させていただきたいと思いますので遠慮なくいろいろお送りください。はい、この番組の提供は素敵な出会いを探すなら鳥のパーティー確かな出会いをするならマリッジサーチング以上各社の提供でお送りさせていただいております。本日もご視聴いただき誠にありがとうございました。ではまた来週。バイ。